しいんです。豚から油出るんで、油なしで大丈夫。完全に火が通ったら、これです。で、チンゲンサイの根のところを炒める。
はい、火を止めて、小さじ2分の1、豆板醤小さじ2分の1、とろ火にします。で豚肉入れます。混ぜます。甜麺醤大さじ1、混ぜ炒めます。中火ぐらいですね。大さじ1、味の素少し、
しい。新鮮に飛ばして炒めます。ちょっと辛い調味料がもやしの水分でちょうどよくなるんだ。
豚とチンゲン菜も足の炒め物出来上がり。